こんにちは。アマゾン輸出サポーター堀秀夫です。オーストラリアアマゾン輸出チャットワークサポート特別モニター募集ページです。初心者がパソコンを使って稼ぐならオーストラリアアマゾン輸出が稼ぎやすい。アマゾンを使って販売する方法を教えれば初心者でも6ヶ月で月30万稼ぐスキルが身につきます。あなたがあと10年以上生きるなら輸出で稼ぐスキルは必須です。これからの日本人を待ち受ける3つの問題。人口減少、日本では稼ぎにくくなる。年金問題、すでに年金は老後の暮らしを支える制度ではありません。インフレ、貯金や個人年金の価値が激減する。これからの日本人には輸出で稼ぐスキルが必要です。これはクレタ島のファルサーナビーチという今私が滞在している場所です。私は今、ギリシャのクレタ島でこの記事を書いています。朝の散歩をしたビーチはとても綺麗でした。面倒なことは全部アマゾンがやってくれるアマゾン輸出。そして私はアマゾン輸出のサポートをして暮らしています。インターネットがつながれば世界中どこでも暮らせます。あなたもアマゾン輸出を覚えれば同じことが可能です。好きな場所で、マイペースに好きな商品を扱って暮らせるようになります。日本人が簡単に身につけられるのは輸出ビジネスで稼ぐスキル。日本人の生活の苦しさは低所得のため。しかし低所得は輸出ビジネスをやる人には追い風。なぜなら低所得のおかげで輸出する商品を安く買うことが可能になるからです。そしてオーストラリア人の購買力は日本人が想像するよりはるかに大きい。12月26日、ボクシングデー明けのバーゲンの売り上げ。1日の売り上げが2000億円です。これは日本で一番大きなデパート、三越伊勢丹の2ヶ月分の売り上げ。それが1日で上がります。普通の人が正しい稼ぎ方を理解して実践できるサポート。私は再現性の高いノウハウを教えることに真剣です。初心者対象のサポート。稼ぐために必要な情報を分かりやすくサポートします。初心者がパソコンを使って稼ぐなら、オーストラリアアマゾン輸出が一押しです。安く買った商品を高く売って儲けるという物販ビジネスはシンプルで結果が出るのが早いです。中でもおすすめはオーストラリアアマゾンを使った輸出ビジネスです。物価が安い国から物価が高い国に輸出するビジネスは簡単です。日本は物価が安く、オーストラリアは物価が高い。ほとんどの日本人は意外に思いますが、今の日本の物価は安いです。一方、オーストラリアの物価は高いです。所得も今の日本人の所得は安いです。一方、オーストラリア人の所得は高いです。日本人の年収分布で一番多いのは年収200万円以下です。オーストラリアの平均所得、約712万円。普通は共働きなので、平均世帯年収は1424万円です。しかも、高所得で貯蓄はほぼゼロ。これがオーストラリアの標準、デフォルトです。オーストラリア人はスイスを抜いて世界一の金持ちになりました。そんなオーストラリア人の金持ちぶりを不思議に思った、ね、ヤフー知恵袋の質問。オーストラリア人はなんでこんなにも裕福なんですか？まだ6ヶ月しかこちらにいませんが、ほとんどの家にキャンピングカーがあります。その他にも自転車が何台もあったり、楽器がたくさんあったり、プールがあったり、クルーザーを持っていたり、そのお金はどこから出るんだって疑問に思っちゃいました。ちなみに私がよくお邪魔する家は、教員がいるファミリーなので、ただ単に教職の給料高いってことでしょうか。したらオーストラリアの教職の給料ってなんぼですか。オーストラリアに詳しい方教えてください。まあ、オーストラリア、教職に限らず所得高いです。オーストラリア人は日本人には理解できないぐらい所得が高くて金遣いが荒いです。そんなオーストラリアで販売する商品、日本には儲かる商品がいくらでもあります。例えば100円ショップダイソーで買った商品が何倍もの値段で売れています。くっきり二重まぶたにするアイテープが13倍、1307円で売れています。ソフトクレー、
2個で5倍、1025円で売れてます。ソフトクレーの別な売り方、1個で10倍で売れてる商品もあります。さらに別の売り方、6個で3倍で売れてる商品もあります。ありふれた100円ショップの商品でもこれだけ高く売れます。またおもちゃベイブレード、1328円で仕入れて3倍で売れてます。オーストラリア市場で日本製品を販売するのがどれほど魅力的かは、オーストラリア eBay での制約状況をチェックしても予想がつきます。こちら製版者、日本の仕入れ価格 31,689 円、オーストラリアで 59,507 円で売れてます。別な製版者、15,230 円で仕入れて 32,014 円で売れてます。またまた別な炊飯ジャー、25,490 円で仕入れて 51,986 円で売れてます。あるいはヘアアイロン、2469円で仕入れて 6,867 円で売れてます。ソニーのワイヤレスコントローラー、8,500 円で仕入れて 15,122 円で売れてます。コピック、8,849 円で仕入れて 14,817 円で売れてます。タミヤのミカサ、7708円で仕入れて 14,786 円で売れてます。タミヤのプラモデルのパーツ、1600円で仕入れて 5.7 倍、9069円で売れてます。セガのホームスター、8335円で仕入れて 14,181 円で売れてます。お菓子のジャガポックル、5,990 円で仕入れて 11,789 円で売れてます。ウイスキーの響き、4,329 円で仕入れて 12,359 円で売れてます。このように高く売れる日本商品はいくらでもあります。始まったばかりのオーストラリアアマゾンは今が絶好のチャンス。オーストラリアのアマゾンはまだ始まったばかり、初心者はライバルのいない今のうちに始めるのがチャンスを逃さないコツです。去年2018年6月19日プライムサービスが開始されました。日本やアメリカの感覚だと、アマゾンといえばプライムサービスがあってこそのアマゾンです。そのプライムサービスが提供開始されました。2018年9月からシドニー物流センターが稼働しました。これからどんどん稼ぎやすくなります。わからないことは気楽に聞けば解決するサポートがついています。だから初心者でも半年で稼ぐスキルが身につきます。これは状況のいい時にアマゾン輸出、オーストラリアアマゾン、アメリカアマゾンを始めて、稼ぎ方を覚えた会員さん、ね、去年の年末でいくら稼げてるか、まあ、その、売上の画面キャプチャーです。34,454 ドル、これは日本円に直すと約380万円、そして3割がだいたい利益なんで、月収にしてる120万弱と、まあ、これをこの会員さんは誰を使うわけでもなく、外注も何も使わず、ただ Amazon に自分で選んだ商品を送っているだけで稼いでいます。働く時間は週4時間ぐらい、週じゃないや、1日4時間ぐらいということです。また 22,157 ドル、15,539 ドル、7,669 ドル、6,828 ドルと、もう副業とは言えない、あるいはね、もうすでに副業で始めたけど本業にしてるというようなね、売り上げが、わずか実質半年で覚えたノウハウ、そして分かんないこととか面倒なことは、まあ、全部私に聞いてそのやり取りをしてるだけで稼げています。私がアマゾン輸出を教えるのに心がけてること、簡単なことでも教える。初心者が自分で調べて間違えた方法を覚えてしまって稼げなくなるのはお金がもったいない。また私に聞けば5分で済むのに自力で何時間も調べるのは時間がもったいないということでね、簡単なことでも教えてます。で、同じことを何度聞いても OK です。そんな私のオーストラリアアマゾン室チャットワークサポートの内容。これは順番に一つ一つクリアしていくことで、負担なく無理なく
Amazon 輸出の口座ができて、どんな商品を売っていけばいいのか、まあ、そういうのが分かるようにサポートしています。まずはじめに銀行口座を開設します。オーストラリアアマゾンの売り上げを受け取るのにオーストラリアの銀行口座が必要です。しかし日本では開設できませんので、オーストラリアの銀行口座を提供してくれるサービスを使います。どのサービスがいいのか、登録して何が必要なのか、それもわからなかったら何でも聞いてください。自分で調べる必要はありません。そして銀行口座が開設したら次はアカウント登録です。初心者向けに丁寧に手取り足取りサポートします。わかりにくい Amazon の説明を読み違えたり勘違いすると英語が分かってもなかなか登録できなかったりします。登録するのは一度だけなので、時間をかけて自分で調べて登録しても意味はありません。簡単なことでも私に聞いてサクッと登録を終わらせてください。そして口座ができたらね、販売口座ができたらいよいよ商品探すわけですけど、この商品探しの注意点、 NG 商品は扱わないようにしないといけません。 NG 商品には大きく分けて3種類の商品があります。輸送 NG 商品、これは郵便局が輸送を受け付けてくれなくて輸出ができない、つまり運べない商品。オーストラリア NG 商品、輸送することは可能であるがオーストラリアで税関を通らない、あるいはオーストラリア国内で販売できないオーストラリア国内事情による NG 商品。 Amazon NG 商品、輸送やオーストラリア国内での販売も問題ないが Amazon が販売を禁止している商品。これらの NG 商品は今まで問題なかったのがいつの間にか NG になったり、逆に今まで NG だったのにいつの間にか OK になる商品もあります。私の元にはこれらの情報が集まりますので、変化があり次第会員の皆様にお知らせしています。そして販売していると購入者からの問い合わせもあります。購入者からの問い合わせに対する対応、日本の常識は世界の非常識、 Amazon の常識は世界の非常識、Amazon で生き残るためにはコツがありますので、Amazon で生き残るための対応方法をサポートします。英語ができなくても大丈夫。全部私が翻訳して適切な返事を教えます。あなたがすることはコピペだけです。そして Amazon から問い合わせがあることもあります。日本の常識は世界の非常識。Amazon の常識は世界の非常識。Amazon で生き残るためにはコツがありますので、Amazon で生き残るための対応方法をサポートします。英語ができなくても大丈夫。全部私が翻訳して適切な返事を教えます。あなたがすることはコピペだけです。転売経験者ならではの注意点もあります。日本 Amazon との違いと注意点。アメリカ Amazon との違いと注意点。eBay との違いと注意点。まあ、これらをお知らせしていきます。Amazon のシステムは早いペースで進化します。サポート内容は週3回、月曜、水曜、金曜日にサポートメルマガを配信しています。これは Amazon ではシステム変更やポリシー変更が頻繁にあります。昨日までは問題なかった商品が扱うと危険な商品に変更されることがあります。昨日までは問題なかったノウハウが危険なノウハウに変化することがあります。変化した情報を迅速に配信するために週3回配信しています。そしてチャットワークサポートが回数無制限でつきます。メールのサポートとは違ってね、こういう、パソコンの前にいる時ですけど、まあ、23時にもらったものに、22時57分にもらった質問に、3分後に返事、1分後にね、その返事に対する質問がもう1回返ってきて、1分後にまたやり取り、2分後にやり取り、同時刻にやり取りというような形でね、レスポンスよくサポートしています。まあ、これは毎回絶対このスピードかというとそんなことはないんですけど、まあ、基本的に、この登録とかね、厄介な問題とかの時はこのように、時間を合わせて、サポートするということもやってます。